どうぞ前で投げていいですよ。前でいいですよ。どうぞ。何もいるんだね。まあいいですよ。こちらは日田北警察署です。ご神火周り大変混雑しております。ご神火の周りは立ち止まらずにゆっくり時計回りにお進みください。